り着陸いたしました。ベルト着用サインが消えるまで座ったままでお待ちください。座席の上の手荷物はベルト着用サインが消えてから取り出してください。また上の物入れを開けた際、手荷物が滑り落ちることがあります。慎重に静かに開けていただけますようお願いいたします。この先、通信用の電波を発する電子機器類がご使用になれます。なお、引き続き携帯電話での通話はご遠慮ください。皆様のお出口は前方1カ所です。出口付近でゴミ箱をご用意しております。必要なものがありましたらどうぞ前方までお待ちください。また本日お降りの際、石垣島で使えるクーポンを機内でお配りしています。どうぞお受け取りください。次はピーチのサイトで皆様のご搭乗をお待ちしております。本日のご搭乗ありがとうございました。